はい、今ポストにあるものを、まあ、仕事関連なんだけどね、仕事関連のものをちょっとねポストへ挿入してきました。わあ、出たよ。混んでんのか、やっぱり踏切だ。踏切は嫌だな、この時間の。でもそうかと思えばさ、ここめちゃくちゃさ、一台も止まってなくて空いてる時もあるんだよね。しかもこの時間でも混んでる時はこうやってもう混んじゃってるし、なんだかうるさいのが後ろにいるな。やめてよ、煽るのは。もう車で行きがるのは本当にやめてくれ。うん、別にさ、うるせえマフラー乗ってようが別に構わないけどさ、それでなんか威圧するようにさ、行きがるのはやめてくれ、本当。うん、みっともねえよ。つうか迷惑だよね、本当に。うるさいマフラー入れてるだけでさ、でちょっと高級車とか言ってさ、どうせお前それ高級車って言ったってもう型落ちだしさ、ねえ、どうせ中古車だろそれって。何言ってんだよ、何が VIP だよ、恥ずかしい。俺から言わせればさ、そんなのクソビップだよ。クソピップエレキ版。やば。ビップ車乗ってるやつに怒られちゃうね。まあ勝手に怒ってくれ。だっていじられるようなさ、ね、車乗ってんだからお前らがさ、そんなの承知の上で乗ってろよ。人いたんかい。なんだよ、分かんなかったわ。ごめんなさいね、雨の日はちょっとやっぱ視界がちょっと悪くてね。うん、ごめんちごめんち。さあ何しよっかな。まあ家でゆっくりしよっかな。無駄に走ってもしょうがねえよな。もう埼玉県って行き尽くしたんだろうけどさ、まあ、でもまだね、行ってない埼玉県って多分きっとあるとは思うけど、どうもなんかこうやって走ってるとあれだね、みんななんか流れに乗れないっていうか、なんかさ、なんかさ、運転が下手くその人の特徴ってあるよね。うん、まず運転が下手くその人の特徴はやたらブレーキを踏む。うん、なんでって、なんでそんな無駄にブレーキ踏むのって。だと本当に下手くその人って、そう、カーブは弱いくせにさ、なんかしてんだけど直線になると一気に飛ばすんだよな。なんか直進でさ、直線でさ、なんつうの、スピード出すイコールうまいと勘違いしてる人。うん、ほんと困っちゃうよそういうの。まあそんなわけでね、言いたい放題言ってますが、僕も人のことは言える立場ではございません。はい、でも言いたくなっちゃう。それでは皆さん、また後で。